屋外劇場で公演中の俳優が負傷した演技で地面に横たわったところ、一匹の野良犬が現れて尻尾を振りながら近づいてきた。横たわる俳優の匂いを嗅いで顔をなめた。その首元に自分の顔を乗せ俳優を救おうとしているように見えます。この行為に思わず演技中の俳優も犬をぎゅっと抱きしめた。トルコは動物に優しい国で知られています。だからこそ動物たちも人間に信頼を寄せており、困っている人間を見たら助けようとします。8月30日トルコの広場でとある劇団の屋外公演が行われていた。俳優のヌマンさんは落馬のシーンに差し掛かり、ひどい痛みで息もできない状態という役を演じています。共演者らが息を荒くしているヌマンさんを地面に横たわらせた。もちろん演技なので彼の痛がる素振りに観客をはじめ誰も心配する様子はなかった。突然舞台の横から一匹の野良犬が現れた。パフォーマンスを見ていた観客はもちろんヌマンさんが倒れたのは演技だと承知だ。でも見ていた野良犬は状況を知らない。目の前に苦痛の表情を浮かべて倒れている人がいるという事実があるだけだ。犬は心配そうに共演者らの間をすり抜けてヌマンさんを見つめた。野外劇場のステージ中央にいるヌマンさんを助けようと駆け寄り、頭の周辺の匂いを嗅ぎ出して顔を舐めました。そして倒れているヌマンさんの顔や身体をついたりして必死に解放して、さらに彼の首に顔をうずめるようにしてその場に座り込んだのだ。たまらずヌマンさんは演技を中断して犬をぎゅっと抱きしめた。私は横たえられて目を閉じていたので、急にぬくもりを感じた時は共演者が近づいたのかと思いました。でも舐められていることに気づき目を開けると犬がいたのです。犬のキスを感じた時ものすごく嬉しかった。あの犬はまるで僕を助けに来た天使のようで、思いもよらない本当に感動的な出来事でしたと後のインタビューでヌマンさんは話しています。こんなハプニングが起こることなど全く予想もしていませんでしたが、犬の優しい振る舞いにとても心打たれました。その気持ちは見ていた観客も同じでしょう。当然劇の台本には犬の出演シーンなどないです。このハプニングを見ていた観客らは4本足の新メンバーの飛び入り参加を歓迎したようだ。舞台を中断させた犬を誰も追い払おうとしなかった。また見知らぬ人ですら心配し愛情を示そうとするこの犬は、この地域の人々に可愛がられていたのかもしれない。ヌマンさんのそばを離れる様子がない犬に対して、共演者らは犬のお腹を撫でてやると犬は喜んでお腹を見せた。その後、公演を続けるためにスタッフが犬を一旦舞台裏へと連れて行ったが、犬はしばらくそこに留まって、ヌマンさんが無事であることが確認してから立ち去ってしまった。ヌマンさんは再びこの犬と会うことを願って翌日も公演のあった場所へ行き犬を探したそうだ。人からその犬がいつも公演をした場所の周辺にいると聞いたが、その後も何回か探してみたものの結局まだ犬を見つけることができなかった。あの犬を見つけるまで探すつもりです。動物がいつも大好きですし、あの野良犬にもう一度会って、新たな飼い主と家を探してあげたいと思っていますとヌマンさんは話していました。これは飼い主とペットという関係性ではなく、この瞬間に初めて出会った人と犬の間で起こった出来事です。犬が持っている愛の深さと人を思う優しさは私たちの想像をはるかに超えているのではないだろうか。この優しい野良犬が早く良い飼い主に見初められ、心の拠り所が見つかって幸せに暮らしてほしいですね。最後までご視聴ありがとうございました。お気軽にコメントしてください。よかったらチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。では、次の動画でお会いしましょう。